国分寺商店街の皆さん、おはようございます。また、高山に観光でお越しの皆さん、おはようございます。東北実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして、凱旋活動をさせていただいております。どうぞよろしくお願いいたします。今日は少し外交問題についてお話しさせていただければとこのように思います。皆様もご存知のように、ロシアのプーチン大統領と日本の安倍首相が山口県で会談をされたということがありました。先々週ですか、この場でも凱旋させていただきましたが、幸福実現党とすれば、まず中国を包囲する、このことが大事なんだということをお話ししてまいりました。ですから、まずクリミアの問題で日本がロシアを制裁している、制裁措置をしながら友好など結べないわけでございますから、まずは経済制裁を解くべきだと、このように私たち幸福実現党はお話しさせていただきます。会談を受けまして、ニュースや新聞などで期待できたほどの成果はまるでなかったという結果が、実に6割の方がそう感じられております。プーチン大統領が記者会見で述べた言葉、これをご説明差し上げますと、まず日本とロシアというものは先の大戦での状態から形あるものとして何ら状況としては変わってない状況が戦後70年間続いてきたということが1点ございます。ですからロシアが求めているもの、プーチン大統領の主張としましては、まず平和条約を締結するべきだと、それが第1点。その締結に向けては、クリミア半島問題はロシアの住民、ロシア人が実に過半数以上住んでいるところでありますから、これは国内問題なんだという主張、その状況を鑑みて経済制裁を解くべき、経済制裁をしている状況で平和条約を結ぶことはできないということをおっしゃっておりました。私たち幸福実現党、先週凱旋していたことと同じことをくしくもプーチン大統領自らが述べられたわけでございます。経済制裁を解いて平和条約を締結して、そこから経済協力などの友好的な雰囲気の情勢に向かう、それから初めて北方領土の返還問題が出てくる、こういう筋論を述べられたわけでございます。私たちも同じことを述べております。今3000億円の経済協力、このようなことがニュースで上がっておりますが、実はいち早く経済制裁を解いて、そして経済協力、これも未来産業への投資に向かうべきもの、あるいは防衛問題に資することでもいいでしょう。このような雰囲気作りを作っておれば、実は北方領土のうち2島はもう今回の会談で帰ってきたんではないか、
このようなことも私たちは考えることがございます。ですから安倍首相に関して言えば、しっかりとした方向、道筋、これがない状態で外交を続けているんです。地球的正義といえば大行に聞こえるかもしれません。しかし各国が各国の利益を最大限化するために外交活動がなされております。その中で日本の勝ち取り、これを正しい方向の中でも正義というところで区切って進めていかなければ、日本の位置というものは年々人口と一緒であり、生き方差がになっていってしまう、このことを危惧するわけでございます。外交問題について言えばもう一点、この12月26日27日の師走の押し迫った中、安倍首相が行おうとしていること、真珠湾でアメリカ人の方々を慰霊に出かけるというんです。それももう任期が終了間際のオバマ大統領の顔を立てにわざわざ行くんです。それでは官邸から10分経たないところにある靖国神社へ安倍首相は参拝したんですかと我々は問いたいんです。慰霊というのは宗教行為です。先の大戦で亡くなった方々の英霊をお参りに伺い慰霊しに行く、このことは国の指導者にとって実は当たり前のことでございます。しかし安倍首相は行くことができないでいる。日本の英霊を慰霊することができなくて、なぜ海外の方々への慰霊ができるのか。国憲党は宗教政党です。ですからあえて耳の痛い話もしなければいけません。しかしこれを見た海外の指導者の方々はどう思われるでしょう。オバマ大統領がアーリントン墓地へ慰霊して広島へ慰霊に来られる、この一点だけでも随分非難が起きます。しかしオバマ大統領、非常に左に寄った大統領だと言われております。しかししっかりと自国の国民には慰霊をして広島に伺ったんです。安倍首相のわずか歩いて 7,8 分のところにある靖国神社に参拝できずにアメリカに行く姿勢、これはかつて当時の王家と言われた時の安倍首相の輝きはもう失せてしまって、もう死に体になっていると言わざるを得ないんです。ですからどうか300万人の戦没者の中の250万人が眠っておられるこの靖国神社、ぜひ心を改めて参拝してからアメリカに出かけていっていただきたいということが切なる私たちの思いでございます。ですからしっかりと背骨を入れた外交をしなければ、この極東の小国日本という国を守ることはできないんです。アメリカのトランプ大統領がなされていること、まだ就任されておりません。しかし蔡英文総統、台湾の総統と
電話で会談されました。今までされた方はございません。しかしこのこと一点で随分中国にプレッシャーを与えているんです。トランプ次期大統領は一銭も、電話代ぐらいはかかったかもしれませんが、コストをかけずに中国に圧力を、見事なまでの圧力をかけられております。そして中国の一国二制度というのは、これは考える余地があるということも述べております。言葉だけでこれで随分プレッシャーがかかっているんです。フィリピンのドゥテルテ大統領とも連携を取っております。そしてプーチン大統領とはロシアとアメリカの関係を正常化させるべきだということをお互いエールを送っております。ですから日本の安倍首相だけが何か取り残されたような状況で秋田県をプレゼントするのかしないのか、このようなことを言っているようでは日本の舵取りは誤るんだということをお話をして今日の凱旋を終わりたいと思います。今日は師走を迎え、大変慌ただしい中、このように天気に恵まれております。ありがとうございます。昨日まで雪が降っておりましたが、大変天気に恵まれております。どうぞ高山の地の観光楽しんで帰っていただければと思います。非常に高山はいい町です。伝統のある町です。今日一日楽しんでいっていただくことをお話ししまして、今日の凱旋を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。失礼いたします。